はどんなことにお金を使っているのでしょうか。頻繁に銃の手入れをしているはずです。全損じゃないわけがありません。今回は安室さんの生活について考えていきたいと思います。ゼロのティータイムを読む限りでは、安室さんの家は畳付きのアパートで、ものすごく豪華な家というわけではありません。ちなみに前回僕たちが特定した安室さんの家の家賃は月5万円台でした。安室さんが警察庁のエリートだということを考えると、ちょっと安すぎますよね。一体どういうことなのでしょうか。今回はここを出発点にして、安室さんの財政事情に迫っていきたいと思います。まず考えられるのは、あえて地味な暮らしをしているということ。安室さんは公安警察で、しかも黒の組織に潜入をしています。職業柄目立たないように地味な暮らしをせざるを得ないので、あえてこのような安い物件に住んでいるということです。次に考えられるのは、他にお金を使いまくっているということです。そもそも安室さんはどんなことにお金を使っているのでしょうか。ゼロのティータイムから5つピックアップしました。ゼロのティータイムでは、安室さんが料理をするシーンが出てきますので、調理器具や材料はかなりのこだわりを持って買い揃えていることでしょう。続いて拳銃の手入れ用品。安室さんのセリフによると、銃は1週間手入れをしないと照準が狂ってしまいますので、安室さんも頻繁に銃の手入れをしているはずです。銃の手入れに必要なのは、布、ガンオイル、ブラシとクリーニングロッド、ラミ薬莢。布はフル量切れば手に入ります。ガンオイルはおよそ2000円前後、その他のクリーニングキットも2000円前後です。ダミー薬莢は1850円。おそらくこれらの製品を全て集めると月に7400円くらいかかるのではないでしょうか。それから安室さんは毛利小五郎の弟子として授業料を払っています。金額は明示されていませんでしたが、小五郎の目が円マークになったことを考えますと、一月につき5万ではちょっと少なすぎますし、100万とまでなるともっと驚いてしまいますから、おそらく10万円くらいなのではないでしょうか。そしてペットの飼育費です。安室さんはハロという小型犬を飼っています。ハロは拾った犬ですので購入費はかかっていませんが、食費や予防接種などの費用はかかっています。ネットの情報によると、犬の飼育にかかる1年間の平均費用は115,528円、1ヶ月に直すと9,627円、つまり1万円弱です。そして安室さんの一番のお金の使い道といえば、なんといっても車でしょう。安室さんの愛車はマツダの RX7 という白のスポーツカーです。ネットで安室さんの車についての考察があり、そちらのサイトによると、安室さんの RX7 は FD3S の4気型で、現在は製造が終了しているタイプのようなので、おそらく中古で買ったものかと思われます。値段は200万円から400万円くらいかと思われます。しかし安室さんは映画でも華麗なドライブテクニックを見せたように、しょっちゅう車を壊していますので、修理費、維持費が馬鹿にならないはずです。こちらもネットで RX7 の維持費について書かれたページがありましたので、参考にさせていただきました。そちらによると、1年間の維持費は最高583,400円です。結構な金額ですよね。ただ問題は修理費です。安室さんは車のフロントガラスは割るわ、他の車に突っ込んだり突っ込まれたりするわで、とにかくかなりの頻度で車を修理に出しているはずです。おそらく中のエンジンも何度も交換していることでしょう。こちらについてもネットの情報を参考に、車の各パーツの大体の相場を調べてみました。まずマフラー交換が3万円から、ドア交換は10万円から、バンパー交換が5から20万円、エンジン交換が50から90万円、フレーム補修は10万から100万円、そして前走の場合数百万とありましたが、前走の場合は一般に買い替えよりも値段が高くつきますので、今回は500万円と考えさせていただきます。コナンの世界では安室さんが登場してからまだ半年も経っていないはずです。にもかかわらず安室さんは少なくとも1回は車を全損させています。あれで全損じゃないわけがありません。このペースでいくと1年間に2回全損をしていると考えられますので、車の修理費は1年で1000万円はかかっていると考えられます。安室さんのトリプルフェイス生活にはとてつもないお金がかかることが分かりました。それでは安室さんの年収はいくらなのでしょうか。こちらもネットの情報を参考に調べてみると、公安部の平均年収は500万から800万だそうです。またポアラドのバイト代や黒の組織からの支給もあるでしょうが、こちらは公安としての仕事上の収益となりますので、安室さんの財布には入ってこないと考えられます。
では車の修理費が払えませんね。もしかするとコナン君と出会ったためにあのような事件に巻き込まれるようになったのでしょうが、それ以前からも安室さんはあのドライブテクニック癖から察するに何度も車を壊しているはずです。だから家賃をそこまで切り詰めなければならなかったのですね。そう考えると安室さんが河川敷で筋トレをしているのもジムに通う費用を抑えているのかもしれませんね。しかしコナン君と出会ってしまった以上、車の修理費はこれから上がり続けることでしょう。もっと家賃の安い家に引っ越さなければならないかもしれませんね。さあ今回は安室さんの家を特定し、財政事情についても考えてきました。これからも安室さんの動向を追っていきたいと思います。ありがとうございました。